スフィーラ世田谷 FC の後藤です。速関節のテーピングを巻いていきたいと思います。内反捻挫後や速関節不安定性に対するテーピングです。ポイントはサッカーなのでキック動作があるので、なるべく低背屈は制限をかけすぎないように巻いていきます。まずアンダーラップを巻きます。アンダーラップもなるべく側背にかけすぎないように巻いていきます。アンカーテープを巻きます。次スタアップなんですけども、3本並べてしまうと幅が広がって低背屈をちょっと制限をかけてしまうので、普段放射状に巻いていきます。小骨をしっかり開外していくのと胸骨下関節の固定を行います。この真下でしっかり交差するように巻いていきます。次にヒールロックを巻いていきます。戻ってくるときになるべく側背にかからないようにヒールロックは足首に対して平行に入れていきます。なるべくアキレス腱通らないようにくるぶしの下を通って側背にかかりすぎないように上の方に巻き上げていきます。平行から入れてアキレス腱かかりすぎないようにくるぶしの下を通って巻き上げていきます。伸縮テープを使ってフィギュア8を巻いていきます。でもなるべく側背かかりすぎないように巻き上げていきます。はい、で状態にもよりますが、この伸縮テープを使ってヒールロックも一緒に巻いて、なるべく低背屈は制限をかけすぎないで、胸骨下関節はしっかり固定するテーピングになります。以上です。